ねえマリサ、どうした霊夢。前回解説した IWGP の内容で、どうしても気になるキャラがいたんだけど、個別で解説が聞きたいわ。さてはキングのことか？察しがいいわね。さすがマリサだわ。いやこのドラマで、一番気になるキャラって言ったら、大概の人がキングって言うと思うぜ。いろいろ気になりすぎて、つい主人公を差し置いて、解説が聞きたくなっちゃった。了解だぜ。今回は IWGP の登場人物キングについて、徹底解説していくんだぜ。よろしく頼むわ。それじゃあ、ゆっくりしていってね。まずはじめにキングこと高志の基本情報から、説明していくぜ。お願いします。彼の本名は安藤高志だ。血液型は A 型。基本的に周りからは、キングと呼ばれており、主人公誠からは高志、彼女のジェシーからは、高志ちゃんと呼ばれているぜ。全然知らない私からしたら、何のキングって感じだわ。てか恋人の癖が強いわね。確かにこれはスルーできないよな。後で解説していくから安心してくれ。了解よ。そして高志は池袋を勢力下に置く、黄色をチームカラーとしている、カラーギャング集団 G-Boys の、リーダー的存在だぜ。そのカリスマ性もあって、キングと呼ばれているんだぜ。ちなみにこのキングは、王様の意味の方ではなく、キング牧師から取ったらしいぜ。意外に新人深そうで臭う。前回の解説でキングは、かなり癖が強いって言ってたけど、一体どういう性格なのかしら？高志は前回も言った通り、かなり癖が強いキャラクターとなっているんだ。ひょうひょうとしたトリッキーなキャラクターで、普段はくねくねしており、〇〇なのよオンや、〇〇なリーといった、かなりふざけた喋り口調なんだ。語尾がなリーなやつなんて、コロスケかキングぐらいだわ。普段のふにゃふにゃでふざけた一面と、色白で細身な美しいビジュアルからは想像しがたいが、チームの仲間を苦しめたり、敵と見なした相手は容赦なく、ボコボコにしてしまう暴力性も持ち合わせているんだ。コロスケ口調の男だとは思えない一面ね。その喧嘩の実力は池袋最強と有名なんだぜ。最強の戦闘力と独特のカリスマ性で、池袋の不良たちをまとめ上げていて、いつも周りには彼を崇拝する取り巻きの、親衛隊を引き連れているぞ。高志はまさに王様の方の、キングとも言える人物なんだぜ。その名にふさわしい器と実力の持ち主ということなのね。主人公誠とはどういう関係性なのかしら？誠とは高校の同級生で、彼のことを誠ちゃんと呼んでいることから、かなり深い付き合いなんだ。高校生のキングとか想像つかないわ。高校生の時は意外にも器用な少年だったようだぜ。今はギャングのトップが意外だわ。そんな高志も高校卒業後は、G-Boys のヘッドとなり、誠の資質に注目して、何度もメンバーへ勧誘しては断られているが、G-Boys のメンバーと共に、誠に協力してあげる仲間思いなやつなんだ。なんか口調以外は思ってたよりも、案外まともそうだわ。それはどうかな？それじゃあ次のパートでは、そんな霊夢の考えを見事に打ち砕く、高志のクレイジーさ魅力がわかる、エピソードを紹介していくぜ。お願いします。普段くねくねしていてなよっちく見える高志だが、前述の通り喧嘩は袋最強なんだ。高校時代にドーベルマンを素手で殺していこう。ドーベルマン殺しの病と呼ばれ、池袋で最もヤバいやつとされている病に、怠慢を申し込まれた際にも、一撃も食らわず脳ダメで圧勝するんだ。ドーベルマンを素手で行く男相手に、脳ダメージで勝つなんて、かなり強いことがわかるね。その後病は完全に伸びていて、明らかに勝負がついているのに、高志はさらに殴り続けるんだ。さすがに狂気の沙汰ね。まあこの時点でもヤバいが、もっとヤバいのはその後だ。一体何なの？思う存分に病をぼこした後、なんと高志はそんな彼に優しくキスするんだぜ。いや、なんぼほどクレイジーなの。意味がわからないんだけど。明らかに相手がボロボロなのに殴り続けるのも、かなりヤバいとは思うが、勝利後に相手に優しいキスは、もっと異常だと思うぜ。このエピソードだけでも十分に、キングがヤバいやつだってことがわかったわ。高志のクレイジーっぷりは、こんなもんじゃないんだぜ。これは人それぞれだから、とやかく言うべきではないかもしれないが、高志の女性のタイプがかなり独特なんだ。これはかなり気になってたわ。高志の彼女はジェシーという、いつも金髪の面をかぶっている年齢不詳の人物だ。低く見積もってもキングより、10歳以上は上に見えるわよね。いつもド派手な格好で、彼女の携帯には時々謎の電話がかかってきて、流暢にロシア語で返答しているんだぜ。え？何をされてる方なのかしら？それについては一切不明だぜ。ついでに言うと本名も不明だ。なんか怖いわね。しかも高志の方がジェシーにぞっこんなんだぜ。なんでよ。恋愛なんて人それぞれだからな。高志にしかわからないジェシーの魅力があるんだろ。そして高志はジェシーがすっぴんだと、彼女を認識できないらしいぜ。ぞっこんなはずでは？すっぴんになったぐらいでわかんないもんなの？これがドラマ第9話九州の回、スペシャル版スープの回で、敵によってなぜか、すっぴん柔道着にされたジェシーだ。誰ですか？正解すぎるリアクションだぜ。高志は今の霊夢と全く同じことを言ったんだぜ。
自身には悪いけどこれはキングに同意だわ。タカシに認識してもらえなかった彼女は、里帰りするほどショックを受けたんだ。かわいそうだけど笑えるわ。そしてジェシー不在時に、あろうことかタカシは富士そばで、ジェシーと似た風貌のキャシーをナンパし、彼女に号を作ってしまうんだ。ちょっと、金髪バンナファッションの、10歳以上年上のお姉様なら、誰でもいいのかよ。それすぎるぜ。まあタイプは一貫してるところが、カリスマ性をより感じるってことで、かなり独特な恋人のタイプだわ。女性のタイプは独特なタカシだが、そのビジュアルからもわかる通り、女性からモテるんだぜ。変なキャラすぎて言い出せなかったけど、めちゃくちゃかっこいいわよね。顔面偏差値バグってるわ。それを象徴するエピソードが、ドラマ第8話48の回だ。誠たちの友人マサが、女の子を妊娠させてしまい、損害賠償を請求されてお金が必要になるんだぜ。その費用をみんなで工面しようということになり、みんなそれぞれの方法でお金を稼ぐんだ。絵が得意なシュンは絵描きをして稼いだり、ヒカルはブランド品を売ったりするんだぜ。なんとなくだけどキングは、変な稼ぎ方をしてそうだわ。タカシはというと、キスやタカシという立て看板を立て、10秒1000円でキスをしてあげるという、謎の商売をしていたぜ。めっちゃ高くない？かなり高額だったが、なんと長蛇の列ができるほどの人気だったんだぜ。さすがだわ。でもジェシーは平気なのかしら？ジェシーはというと、女の子たちとキスをするタカシの横で、鬼の形相でストップウォッチを持ちながら、時間を計っていたぜ。彼氏が他の人とキスは普通に嫌すぎるわ。一秒も長引かせたくない意地が見えるわ。このことからタカシは、女性からの人気が高いことがわかるんだぜ。そしてジェシー不在時に、ナンパしたキャシーだが、ジェシーが戻ってきた後も、彼女に号として交際を続けるんだ。それってありなの？普通なら絶対なしだがキングだからな。こんなのは序の口で、ジェシーとキャシーどっちも愛しているタカシは、同時に交際を続け、後にそれぞれとの間に一子を設けるぜ。いや、だからそれってありなの？キングだからありだな。キングともなると何でもありなのね。これだけトリッキーで独特なタカシだからこそ、数々の名言が誕生しているんだぜ。名言じゃなくて？どっちもあるんだぜ。例えば名言なら、警察で取り調べを受けることになったタカシが、開口一番に言い放ったのは、オスオラタカシ、10歳よろしくなだ。めっちゃ警察舐めててぐさう。それも元気よくだからな。厄介にも程があるわ。それから私が好きなのは、ドラマ最終回で G ボイズが会社となって、みんな普通に働いてたんだが、スペシャル版で急にタカシが、ラーメン食いたいからラーメン屋やるなり、と言い放ちラーメン屋をすることになったのも、かなり印象的な名言だぜ。これはかなり突拍子もないわ。キングらしい発言だね。ここまで名言を紹介したが、とはいえタカシはキングだ。熱い名言ももちろんあるぜ。安心したわ。これだけだとただのコロスケと悟空だわ。一番有名なものを紹介すると、だから悪いことすんなって言ってんじゃないの。ダサいことすんなって言ってんの。ってやつだな。ああ、なんか聞いたことあるかも。これは後に敵対グループとなる、ブラックエンジェルズの京一を悟すときに、言い放った名言だぜ。これは珍しくちゃんと刺さるまともな名言だね。こんな感じでタカシは、名言と名言のどちらも、生み出してカリスマなキャラとなったんだ。これは当時も真似したくなる人が続出してそうだね。ここまでタカシの魅力について、解説してきたが、かなり独特で唯一無二なキャラだということが、分かってもらえたと思うんだぜ。かなり強烈なキャラを演じることになった窪塚さんは、原作のプレッシャーが、半端なかったんじゃないかしら？それがだな、実はこのタカシは原作のキャラ設定とは、全く異なるキャラクターとなっているんだ。え？そうなの？原作のタカシはドラマ版とは真反対の、クールで冷静沈着な氷の王様と、呼ばれているような存在だ。ここまで解説してきたキングとは、全然違うわね。じゃあドラマでのキングのキャラって、オリジナルってことなの？そういうことだ。しかも窪塚洋介さんのオリジナルなんだぜ。詳しく教えてちょうだい。ドラマのタカシはいろんな漫画のキャラを、複合して作った窪塚さん考案の、オリジナル設定なんだ。あの人物像をオリジナルで作り出すなんて、恐るべし窪塚洋介だわ。もちろん初めは監督にも反対されたそうだぜ。だって冷静沈着な氷の王子は、絶対に殺す口調で喋らないわよ。そうだな。監督にあのキャラのタカシを、演じたいと提案するも、原作とあまりにもかけ離れすぎていて、何を言っているんだ？君は、という感じで反対されたと語っているぜ。そりゃそうよ。全くの別人だもの。結局窪塚さんが2時間くらい固くなに粘って、監督さんが根負けしたそうだぜ。もう好きにしていいよって感じでな。それが功を奏して、原作とはだいぶ違うキャラになったけど、逆にカリスマ的な人気を得るキャラへと、成長していったのね。そういうことだな。当時はキングを真似する若者が、多く発生していたことからも、このキングのキャラ編は窪塚さんの、英断だったんだぜ。原作のキングも魅力的だけど、ドラマ版も別物として最高になったのね。
今でもキングのことを言ってもらえると、窪塚さんも嬉しそうに、インタビューなどで語っているぜ。窪塚さんの代表作の一つになったんだね。前パートで解説した通り、原作とは大きく異なるキャラ設定だが、根底は共通していて、仲間のことを思いやる、G-Boys の圧倒的トップなことが、分かってもらえたと思うんだぜ。作中だけじゃなくて、現実の若者たちにも大きな影響を与えた。窪塚さんのキングは、ドラマ IWGP 全体のキングとも、言える気がするわ。現在もカリスマ的な人気を誇る、キャラクターだからこそ、昨年にはテレビ CM で窪塚さんが、窪塚って漢字にしてください、と美容室でオーダーし、まんま IWGP のキングになる CM が放映されて、話題になったんだぜ。当時と何にも変わらないわね。さすがキングだわ。とまあ、キングこと高志については、こんな感じだぜ。かなり独特なキャラだったけど、それを演者さんが自分で提案したっていうのが、一番驚いたわ。ドラマ版を見た後に原作を読んだり、アニメ版を見たりすると、キングのキャラの違いに、驚く人も多いと思うぜ。どっちも魅力的だから、あとはお好みで押すといいと思うぞ。私はまずはドラマ版の鬼人なキングについて、もっと面白い小ネタがないか、作品を見て探してみようと思うわ。キングに興味を持ってくれて、嬉しい限りだぜ。その他にも IWGP には、面白いキャラが登場するから、機会があればまた解説していこうと思うぜ。楽しみにしてるわ。それじゃあ今回はここまで。以上、ご視聴ありがとうございました。この動画が良かったら、チャンネル登録や高評価で応援お願いします。それじゃあ、ご視聴ありがとうございました。